マイペースなハルさん、生真面目なサラリーマンの夫、連れ、結婚5年目の平和な夫婦に訪れた危機、それは典型的なうつ病ですね。うつ病？死にたい。こんなんじゃ死にはしないよ。昼間から寝るなんてできないよ。休みは休むことが宿題なんだよ。いないなら黙っててよ。僕なんかいなくても誰も困らない。知ればここにいていいんだよ。それが鬱になりまして、仕事をください。一歩でもいいから前に進みたいんだ。健やかなる時も、やめる時も、君と一緒にいたい。この秋、ほんわかハッピーでほろっと泣ける夫婦のラブストーリー。連れが鬱になりまして。